さて、それでは、この後はウィリアムズホンダが優勝いたしましたデトロイトグランプリをご覧いただきますが、今日は特別ゲストをお迎えしております。ご紹介いたします。日本のトップドライバー中島悟さんです。ようこそ。こんにちは。中島さんはね、このホンダの F1 の車に今年乗られたわけですね、テストで。そうですね、3月から、やってます。そうですね、1ぐらいで。そうですね、鈴鹿サーキットだったですか。そうです、ほとんどあそこで。そうですね、前にも、F1 の車乗られたことあると思うんですが、だいぶちょっと違ってきてますか、最近の。そうですね、前にロータスに乗ったんですけどね、はい、その頃はまだ、ノンターボのね、3000cc になります。ああ、ターボは今度初めて、はい、やっぱりいろいろこのお感じになった点があると思うんですがね、実はその時のビデオテープがありますんで、はい、中島さんの乗られた感想などをちょっとこれからお聞きしてもらいたいと思いますが、やっぱり松さん、F1 というのは怪物マシーンなんでいいんでしょうね。そうですね、今年あたりは700馬力クラスになってますんで、これは中島さんですね。そうですね、今年の3月鈴鹿、コックピットのこう座った感じなどは F2 などと比べてどうなんですか。スペースはほとんどそんなには変わらないですね。変わらない、車の大きさはやはりでかいですね。大きい。フロントタイヤもでかいですしね、座って前を見た感じはかなり違いますね。一体ね、やはり口でなかなかその違いというのを説明するのは難しいとは思うんですけどね。そうですね、やってみた感じやはりすごいパワーだっていう感じですか。そうですね、やっぱり体に感じるのはね、本当に倍以上に感じちゃいますね。加速とかそういうのはね、倍以上ね。それで速いマシーンですからね、速いだけにこれ安定感が非常にあるんじゃないかっていう気がするんですが、乗られた感じはどうなんですか。そうですね、やっぱり、F2 なんかと比べたらそのバランスがね、エンジンの方が力がたくさんあるって感じで、安定があるっていうのは言えないですね。あるとは言えない逆に、はい、エンジンパワーにちょっと負けちゃう面っていうのが出てくる。それが F1 だと思うんですけどね、これがカーナンバー5番のドライバーのナイジェル・マンセル。そうです ね、大きい人ですね、この人。80キロぐらいあるそうですけどね。もうまるで僕の場合、それこそ F1 じゃないけど、倍って感じ。F1 じゃないけど、そうですか。